今日は未確認生物、通称ユーマを探しに行くぞ。ああ。というわけで怪しげな森にやってきたわけだけど、いるかな。わからないね。漫画とかだと、ここでユーマの案内人みたいなのが出てくるファンタジー展開があるんだけど。呼んだか？ああ。何？誰？俺はビッグフットだ。ビッグフットさん？何人？日本人？ビッグフットってアメリカの未確認生物の？わあ、もうユーマに会えちゃった。写真撮ろう。インスタにアップだ。いや、写真はちょっと。この人間、俺を見ても動じないとは何者だ。ところで、森を探索するなら俺が案内してやるぞ。森は危険がいっぱいだからな。どうする？何の疑問も持たずについていこう。ちょっと、式根高校推理クラブ。結構歩いたけど、ユーマどころか小動物にも合わないね。普通の動物は人間を怖がってるのかも。お前たち、どんなユーマに会いたいんだ？会えるなら何でもいいけど。ビッグフットさんはユーマに会ったことあるんですか？ないな。ユーマなのにユーマに会ったことないんだ。未確認生物同士ならお互いを見つけられるわけじゃないんだぞ。そりゃそうか。式根高校推理クラブ。あ、じゃあどんなユーマに会いたいか上位3つをランキングしてみようよ。いいよ。もしかしたらビッグフットさんが知ってるユーマがいるかもだしね。じゃあまずはミミからね。まずは3位。あの白い毛玉みたいな物体で空中をふわふわって飛んでる。そうなの。なんか可愛くて。本当に生き物なのか？タンポポの綿毛とかウサギの尻尾みたいに白くてふわふわしてるけど、動物か植物かわからないんだよね。妖怪かもしれないって話もあるよ。オケナイトっていう鉱物や雪虫とかの幼虫かもしれないって話もあるね。単なる綿ぼこりじゃないのか？現実的だな、このユーマ。じゃあ第2位いくね。人間？人間ってお前らのことだろ。正しくは南極の人間って言ってね、南極に現れる海の生き物なんだ。そんなユーマいたっけ？2005年に某巨大掲示板で話題になった都市伝説なんだ。捕鯨船の乗組員が目撃した情報によると、全長数十メートルあって全身は真っ白なんだって。でも2007年にはとある雑誌でこの人間が Google Earth に映り込んでたっていう記事が載ったこともあるよ。ほう、世の中にはそんな面白い生き物がいるんだな。いや、あんたも十分面白いから。それで、ミミちゃんのユーマ第1位は？ああ、それはもちろん。ああ、ユーマといえばの定番だよね。そう、イギリス・スコットランドのネス湖で目撃された未確認生物ネス湖の怪獣。やっぱりネッシーには一度は乗ってみたいよね。ネッシーなら俺たちビッグフットの間でも話題のユーマだな。ユーマの中で話題になるネッシーすごっ。だがネッシーは巨大ウナギ説が出たという風の噂で聞いたことがあるぞ。ネス湖で集めた複数の水のサンプルから取れた DNA を解析するとウナギの DNA が見つかったとか。マジ？詳しいな、ビッグフット。可能性としてはなくはないよね。巨大ウナギと見間違えてみたいな。なんか夢が壊された感じ。いや、あくまで仮説の一つだ。俺たちの間でもウナギ派とユーマ派で分かれて派閥争いになっている。ユーマがユーマの話で派閥作ってるの超シュール。じゃあ今度は私だね。第3位。ムカデ、クジラ、どっち？情報量多い名前だな。なんか体の側面や背中にいっぱいヒレがある海の生き物で、45メートルくらい大きいものも目撃されてるんだよ。ピンと来ないな。古代ギリシアの作家アイリアノスがこのユーマの目撃証言を残しているの。ふっる。さらにそれより前の紀元前3世紀に船乗りたちがこれを見たっていう話もあってね。古代から存在するユーマってこと。古代のユーマか。いい響きだね。魔法とか使えそうじゃない？使えそう使えそう。いや、魔法は無理だろう。それじゃあ第2位。あんまり聞かないのが出てきた。これは南アフリカ共和国リフタスフェルトのオレンジ川近くに生息すると言われている大蛇で、遭遇すると災いが降りかかるとか。災い？そんなのに会いたくないよ。でもね、このグローチラングはリフタスフェルトのどこかにあるダイヤモンドが埋葬されてる洞窟の番人をしてるんだって。ダイヤモンドの番人。体は12メートルで目は宝石がはめ込まれてるっていうから、 RPG のボスみたいでかっこいいなって。こっちのピンクの子はなかなかヤバそうだな。じゃあモアちゃん的第1ユーマは？それはこれ、
ーは有名だよね。ゲームとかでも見るよね。うん、ちょうど今プレイしてるゲームにイエティが出てきて、一度でいいから生イエティ見たいと思って。イエティ、どんな生き物だ？ヒマラヤ山脈に住んでて、全身が毛に覆われてて、直立歩行する雪男みたいな感じ。ズーティ、ミーティ、イエティの3種類がいて、家族かもって言われてるね。こんな感じ。1921年にエベレストの標高7700メートル地点で大きな足跡が見つかって、それが雪男のものじゃないかって言われたのね。その後1951年にエベレストで人間の足跡みたいなものが発見されて、その足跡の写真がイエティのものじゃないかって話になって、ずっと研究されてるの。アメリカでイエティの正体はクマじゃないかって研究チームの発表があったよね。クマでもいいけど、普通のクマとちょっと違うといいな。さすがにミミもイエティはクマじゃないかなってちょっと思ってる。ああ、見覚えあると思ったら、こいつなら友達の友達の友達だぞ。え？ぜひビッグフットマンジュを回収してもらえませんか？本当に作ろうとしてたのね。